はい、どうもこんばんは。とうとうですね、このスイートチリフレーバーですね、スターフライのカップヌードル、スイートチリフレーバー、はい、これをね今日はいただきます。これはね、実は私はスープヌードルのように入れてましたけど、実はですね、お湯はそんなに入れない、あのラインがね低いですよね。あのベタベタななんかあの感じのみたいですね。また木戸み瓶が入って、インゲン豆ですね。ですけど、まあ、一応お湯、ラーメンに対して食べましょう。はい、じゃあそれでは2、3分後にまた。はい、出来上がりましたね。いい感じにほどけました。で、木戸に瓶のインゲン豆がカットされたのが、まあ、やはり入っててですね。あとは具がチリのチリが入ってて、あと何だろう、何が入ってるかな、ちょっと分かりにくいけど、はい、こんな感じで、なんか甘そうな感じの匂いがねしてますね。はい、じゃあ麺をいただきます。うん、甘うね。うん、なんか台風というのかな、味が、うん、なんかそんな感じですね。台を意識したような味ですね、うん、なんかあのトムヤンくんとか、なんかそんな感じですね。ちょっと甘い感じのスープですよね。うん、はいはい、ちょっと甘いですね。甘みがあって辛くて、ピリッと辛くて、うん、やはり甘いトムヤンくんって感じですかね。はい、それでは。